ボルト、大丈夫？ああ。でもこれからどうしようか。彼女結局逃がしてしまったし。各々の記憶が消えた忍界、すなわち奇跡なき忍界が生まれようとしている。誰だ！今の混乱を収めたいと願うならついてこい。なんなの？ボルト、行ってみるか。なんだここ。他のプレイヤーがいない。さっきまでのところから隔離された空間のようだね。見た目も現実世界のものに戻ってる。本当だ。ようこそ時だまりの前。あんたは？大筒木トネリ、この星の監視役とでも言っておこうか。大筒木？まさかあの桃式の仲間だってのか？彼らとは違う。私は君たちの協力者だ。協力者？その話信じていいのかよ。それは君次第だが、今の君にはことを改善する有効な手段がない。だから怪しくともここに足を運んだ。そうだろ？ボルト、この人本当に敵じゃなさそうだよ。うん、なんかあいつらとは雰囲気が違う。手がないのは確かだし、二人が言うようにあんたはちょっと違うみてえだな。少しは信じてもらえたということかな。ああ、けどもしおかしな真似したらそん時は。私は何もしないさ。ただ手助けをするだけだ。むしろこれからは君たちに動いてもらわなければならない。今の事態を打破するためにはね。そのことなんですけど、今の混乱を収めるって本当にそんなことが可能なんですか？可能だ。だが簡単にはいかない。これまで人に根付き積み上げられてきた記憶を回復させる行為は相応の時間を要する。しかも今回失われた記憶は莫大。通常なら何十年何百年とかかるだろう。それだと意味がないんじゃ。だが今の世だからこその幸運な点がある。それは君の父渦巻ナルトの存在だ。父ちゃんの？君の父親は今現在を生きるほぼ全ての人間の記憶に関係している。大なり小なり差はあれどだ。それは戦争を超え皆に受け入れられ、そして浸透した彼の力。渦巻ナルトだからこそ成し得た力だ。今回はそれを利用する。つまりまずは過去に遡りナルトの歴史をたどってもらう。そこで奇跡の回収を行う。過去に遡るってどうやって？この不思議な空間の特異性と大筒木の力をもってすれば限定的に可能だ。
ただし過去に行けるのは一人だけ。しかも当時の出来事に干渉することはできない。それしか手がないってんならやるしかねえってばさ。渦巻ナルトの軌跡を回収できたのなら、それを私が解放しよう。解放された軌跡は本人を中心に第三者に広がっていく。波及的に広がった軌跡は再び光を灯し、そして皆の記憶が戻る。そういう手はずだ。分かったってばさ。とはいえこの作業は拘束時間長そうだよね。だったらそのことも含めて一度パパに報告しに戻ろうよ。状況の整理もしたいし、これからについて話し合わないと。だな。ならば急ぐことだ。残された時間は少ないのだから。戻ったか。お疲れボルト。あれ、お前ら。はい、我々のようにおかしくなってない組ですよ、彼らも。父さんも母さんもみんなおかしくなって、どうしようか悩んでたら片付さんが声かけてくれてさ。話は全部聞いた。こっからは俺たちも協力するぜ。何せ任界の非常事態だからな。それで何か動きがあったんだろ？うん。実は。そうか。逃がしたか。悪い。謝るのは後だ。まだ手は残っている。今はそっちに気を回せ。しかし記憶の回復ですか。急いだ方が良さそうですね。お前たちが向こうに行っている間、俺たちでこちら側の状況を探っていた。この葉隠れの忍びらはすでに里を断ち、戦争開始まで秒読み段階に入っている。田里の奴らも同様だ。一斉に行動を開始している。つまりどの里もメルツの洗脳状態だということだ。とんでもねえな。もはや俺たちに残された時間は少ない。いいか、ここからは3手に分かれる。一方はこちら側でゼロのアジトの捜索、もう一方は向こうに戻り奇跡の回復を進める。サスケさん、奇跡の方は俺にやらせてくれ。今回のことは俺に一因があるし、それにナルトの歴史をたどるのなら、もとより適任者はお前以外にいない。ああ！サラダたちはアジトの捜索だ。可能な限り情報を集め、アジトの場所を突き止めろ。さらっと無茶言うねパパ。ヒントもないし見つかるかな。そういうのはよ、小さな穴からしっかり調べれば見つかるものだって親父が言ってたな。あら？ゼロって組織はここ最近動きが活発化したって聞いたぜ。ってことはだ、例えばスパイを送り込んだり何かしら実験したりで大なり小なり表側と接触した可能性があるんじゃねえか。そういう時ってよ、わりかしあらが出るもんらしいぜ。そのあらを見つけ出して調査すれば奴らの尻尾をつかめるかもしれねえ。でもあらを見つけるにもどこから調べればいいか。ひとまず最近の任務関係を洗ってみるのはどうでしょう。未解決の怪しい任務があればそこにヒントがあるかもしれません。なあサラダ、任務といえばこの前の。だよね、私もちょうどそれを思い出してた。もしかしたら関係があるかも。何のことでしょう。詳しくは後で話します。パパ、ここ最近でスサノオを使って戦ったことってある？ないな。だったらやっぱりあそこは怪しいかも。もう一度調べてみる価値はありそうだね。サスケさんはこれからどうすんだ？俺はナルトの足止めに向かう。奴が戦争に参戦してしまえば
それだけで任界に大きな被害が出る。奴を止められるのは俺だけだ。若、これを。通信機です。若はこれからあっち側ですからね。こちらに戻った時すぐに私たちに連絡が取れるように。サンキュー。ここからはそれぞれの戦いだ。行くぞ。頑張りましょう。待たせてすまねえ。父ちゃんの奇跡は俺が回収するってばさ。ではこれを渡しておこう。ナルトの奇跡を追えばそれに光が戻ってくるだろう。強く光るその時こそお前の父に記憶が戻る時。そうなったらトネリさんに渡せばいいんだな。そういうことだ。よし。さあ行くがいい。お前の父渦巻ナルトの奇跡を取り戻しに。おお、こうやって過去に行くのか。時間を遡り渦巻ナルトの軌跡をたどる。その道筋は私が案内しよう。四代目火影による九尾の陽子の封印。君の父渦巻ナルトの軌跡はそこから始まる。九尾をその身に宿したナルトは里の者から迫害を受けていた。だがそんな境遇でも彼は強く生きた。その胸の内に火影を目指すという夢があったからだ。ナルトはアカデミーを卒業し、内葉サスケや春の桜と共に第7班へ配属が決まったが、第7班の隊長である畠かかしは彼らの実力を測るために演習を始めた。この演習は歴史上は小さな一戦に過ぎない。だがナルトにすれば忍びの道を歩み始めた重要な一歩だ。今からやる演習はただの演習じゃない。これからお前たちが下忍としてやっていけるのかどうかを見極めるテストだ。テスト？卒業生27名中下忍と認められるのはわずか9名。この演習は脱落率 66% 以上の超難関試験だ。もしかしてこの状態って俺父ちゃんの体に入り込んじまってんのか？その通りだ。君はこれから渦巻ナルトを通して彼の経験したことを体感していってもらう。それが奇跡の回収につながっていく。なるほど。奇妙な気持ちだってばさ。さあ始まるぞ。ちくしょう、こんなとこで落とされてたまるか。さてそれじゃ始めますか。俺の強さ見てビビんじゃねえってばよ。よっ、父ちゃんってば張り切ってんな。ナルトにとって特別なの。何しろ夢につながる第一おかげか。俺はこの先どうなるか知ってるけど、本当に夢を実現させちまうんだから。改めて
すげえ父ちゃんだけどさ。内葉サスケや春の桜、特につながりが深くなるのはこの第7班に配属されたから。当時のナルトは優等生のサスケをライバルとし、桜に憧れの心情を抱いているようだ。今ではめちゃくちゃ親しい間柄だけどな。でもそうか、ここから始まったのか。ここから数多くの戦いを彼は臨界の中心に立つ忍びになった。なんだ体が。ここでの奇跡回収は終わった。次に移動する。あのさ、あの後父ちゃんたちは。畠かかしは3人の力を見ていたわけではない。チームワークを確かめていたのだ。彼らは見事にその期待に応え、かかしから正式に第7班配属を認められた。そりゃそうだよな、あの3人だもんな。そして彼らは忍びとして任務に勤しむことになるが、当然忍びには危険がつきまとう。ナルトが初めて生と死をかける戦いに身を置いたのもこの時だ。恨まないでください。こうするしかなかったんです。クズイサスケ、足引っ張んなよ。逃がしません。ここは波の国。現代ではナルト大橋と名付けられた橋だ。かつてここでは橋の建造をめぐる争いが起こった。第7班が相手をしたのは建造を妨害する2人の忍び。1人は桃地ザブ、もう1人はハクト。今戦っているハクは特殊な能力を持っていた。結界限界、氷遁を操ることができる。忍びになってすぐにそんな相手と戦ってたのか。そうだ。こうした視線をくぐり抜け、彼らは強くなっている。ハクはザブザの道具として生きている。それも忍びの生き方としては間違いない。次の時間に移動するぞ。ハクは最後までザブザの道具として生き、そしてザブザはハクを思い亡くなった。彼とザブザの死に様はナルトにとってかけがえのない糧となった。ここで得た経験を胸にナルトは次なる出会いを果たす。砂漠のガーラと呼ばれイフの対象だった存在と。ガーラのおっちゃんか。どうしたこの俺が怖いのか。自分だけ愛してやればいい。自分のためだけに戦え。ナルト2000年だ。一番強い者の定義だ。俺は孤独の中で自分のためだけに戦ってきたあいつは強いと思ってた。でも本当に強いってそんなことじゃなかったはずだ。父ちゃんとガーラのおっちゃん、この2人が戦ってるってことは、木の葉と砂の2つの巨大な里がぶつかり合った戦い、それがこの葉崩し。砂隠れの要はガール。彼の中には視覚という美獣が封じられていた。球技を入れられた父ちゃんの気持ちだ。そう、ナルトと同じ境遇。美獣を封じられたことも里の者に迫害を受けたことも同じだ。ガハラのおっちゃんってば攻撃が容赦ねえな。この頃のガーラは
人を信頼する心など持ち合わせていない。戦いはまだまだ続くのか。ナルトとの出会いを経てガーラは光を歩むことになる。その先については君も知っているだろう。ああ、里のみんなに認められて風影になったんだ。ナルトの意志は周囲の人物にさまざまな影響を与えた。ガーラのように光に導くこともあれば逆もしかり。サスケは闇にいることを選択し里を抜けた。そんな彼を止めるためナルトは必死に手を伸ばした。当然だ。ナルトにとってサスケはかけがえのない友なのだから。なんでだよサスケ。なんでそんな風になっちまったんだよお前は。俺には俺の道がある。俺の目的が達成できない。それでサスケの目的とは兄イタチのこと。イタチを撃つことをサスケは宿願としていた。同時にそれにはまだ力が足りないと彼は悟っていた。だからこの葉隠れ離れたってオロチマルの誘いもあった。サスケはオロチマルならばその力を大きく向上させることができると考えた。ナルトが急速に成長していく様子に対して焦りがあったことが原因の一つであったのは間違いない。何にせよサスケ自身も大いに悩み考え抜いた末の苦渋の決断だった。サスケにとってナルトは特別な存在だった。親友と呼べる数少ないです。だがそのつながりを切って彼は兄を撃つための力を。サスケさんは兄ちゃんをそんなに。家族日派一族イタチに滅ぼされたから。その時の肉親が当時のサスケに救った。そんなことが本当にあったのか。俺らは闇に葬られた。サスケ父ちゃん。一進一退の攻防は続いた。それこそ人知を超えた力を引き出し力の限りを尽くしたナルトだったがサスケを止めることはかなわなかった。だがナルトは諦めることはなかった。次を見据えすぐに行動を開始した。新たな死伝説の3人のジライアと共に修行の旅へ出ることを決断したのだ。それから再び歴史が動き始めるのは数年後。あの二人にこんな過去があったなんて俺何も知らなかった。これって回収した奇跡は光となってひとところに集まる。そうか。そんで光が強くなれば父ちゃんの記憶が戻る。そうだったよな。その通りだ。よし、やり方が分かったってばさ。ひとまずここまでの奇跡回収はなった。一度時だまりの前と戻ってくるといい。どうやら興味深い事象が起こり始めたようだ。興味深い事象？
ボルト、君が軌跡を戻し始めたからか、この空間に異変が起きている。どういうことだってばさ。ここはナナシという少女が作った空間の上にできている。故に彼女の記憶もまた空間の歪みに混ざっている。本来ならばそれが表面に出ることはないが、今この空間は彼女のコントロール下にない状態。故にこの空間に反応し、彼女の軌跡が現れたのだ。そんじゃあれに触ればナナシの過去が見られるってのか。それをするもしないも君の自由だ。ただもし彼女を深く知りたいと思うなら、当然見てみるってばさ。俺はあいつのことほとんど知らねえからよ。ヤチホコ、素晴らしい能力だ。貴様にはこれから兵器として生きてもらう。他の同術を移植すれば何倍もの効果を発揮するに違いない。兵器に優しい名は不要。お前は七種の兵器として生きろ。新しい印を刻んでやる。今度こそ適合しろよ。泣くな。泣いてどうする。やだ、助けてよ、誰か助けてよ。さっきのってずっと前に俺だけが見えたあのとんでもねえ映像に近かった。あれがナナシの過去だってのか。過去の内容が乱雑に入り混じったものだな。君が以前見えたというのは、おそらくは彼女が君に気を許し、空間のコントロールに不備が生まれたためだろう。だから俺だけに見えたのか。しかしあれだけでもよくわかる。彼女はよほどの目に遭ってきたようだな。また彼女の軌跡が現れることもあるだろう。ひとまず元の作業に戻ってはどうかな。ああ、分かってるってばさ。よし、行くぞ。ナルトとサスケがたもとを分けた終末の谷の戦いから時が経ち、修行の旅へと出ていたナルトはようようとこの葉隠れに帰還を果たした。帰郷して早々、第7班の隊長カカシはナルトとサクラに対し手合わせを実施する。無論二人の成長を見定めるためだ。どうやら今回は本気を出さないといけない。絶対に負けられない。よし、俺たちの力見せてやろうぜ。サスケさんを連れ戻すために必死に修行したんだ。二人のサスケとのつながりはそれほどに重要だった。特にある孤独の辛さを知った人間だ。あの地獄の苦しみを知っているからこそ、どのようなつながりであって決して手放すことはない。しかもサスケさんは父ちゃんにとって大の親友だもんな。それにしても父ちゃんもさくらさんも大きくなったよな。王者よ、我らには一瞬で、彼らは数年。いや、体のこともそうなんだけど、なんつうか自信っていうのかな。もう次の戦いに移動か。二人の成長は
かかしに認めさせるに十分だった。これより彼らは第7班として活動を再開するのだが、当時の任界は大きくうごめいていた。暁という犯罪組織が各地で暗躍していたのだ。ナルトたちもいやおうなく戦いに巻き込まれていく中で、ついにサスケについて情報が入ってくる。当然急ぎ現場へと向かったわけだが、そこにいたのはかつての面影が消えた親友だった。マジかよ。見たいような見たくないような。こんなところにまで何の用だ。お前を連れ戻しに来た。容疑が全く違う。目がすげえ冷たいってばさ。闇に行った彼の目に仲間というつながりが映り込む。あるのは兄イタチへの憎しみの。これほどに強い憎しみがあるんなら、父ちゃんたちはいくら説得しても。援護しようか。サスケさんの殺気が怖えよ。俺までそんな汗出てきた。この時のサスケに情け心など存在し、父ちゃんたちを倒そうとしてるってか。そう、そのような者の耳にナルトの説得など聞こえるはじゃあ父ちゃんは。ずだが今は聞こえません。ナルトの思い、かけらとしてサスケの中に残る。では次の戦いに移動するぞ。あれから父ちゃんたちとサスケさんは。結局ナルトたちの必死の説得はサスケの耳には届かず、彼は再び闇へと消えた。ナルトは己の無力さを大いに嘆いたが、その悔しさは次なる強さを得る糧となる。ナルトはすぐに修行を開始した。再びサスケを追うために。だがその一方で彼は狙われる身でもあった。ナルトが秘める九尾を狙う暁がこの葉隠れに向けて進行してきたのだ。進行を止めるため多くのこの葉隠れの忍びたちが奮闘する中で、最後に暁の前に立ったのは他でもない渦巻ナルト本人だった。まさかお前の方から出向いてくれるとは。探す手間が省けってやる。未来を知ってるから当たり前のことだけど、この勝負は父ちゃんの勝ちだ。そうだろ。なぜそう思う？ここに立ってはっきり分かったんだ。この戦いは間違いなく父ちゃんが勝つって。それくらい父ちゃんに自信が溢れているし、全く負ける気がしねえ。なるほど。親子だから掴むことのできる感覚というサスケに届かず失意に沈んだナルトだった。ここまで復活したことには意味がある。当然自身の心の強さもあるが、何よりナルトには仲間がいる。ナルトを支える多くの仲間。少年期より紡いできたつながりは彼の背中を強く支えてくれているのだ。父ちゃんが頑張ってきた成果なんだ。一人じゃねえってのは心強いってばさ。よっ
移動するとします。各図を退けるほどの力を得たナルトの存在は木の葉隠れの中でも実力者として認識されていく。一方でナルト捕獲には相応の力が必要だと悟った暁はついに暁のリーダーであるペインが動き出した。ペインは伝説のリンネガンを有し、任界の中でも群を抜いた力の持ち主。彼を前に忍びたちはことごとく散っていった。その中にはナルトの死、ジライアもあった。死の仇を取るためさらなる修行に出たナルトは1000人の力を得てペインと対峙したが、その戦いは熾烈極まりないものとなった。おとなしくさ、お前の死が平和へとつながる。ふざけたこと抜かしてんじゃねえ。俺の師匠、俺の仲間を、俺の里を、こんなに仕上がったお前を俺は絶対許さねえ。この葉隠れの里。これはペインによって引き起こされるリンネガンの力とそれほどに強力な。こんなことをできるやつを相手にカルちゃんは戦ったのか。この時のナルトの内は怒りに満ちていた。当然死と仲間を失い里まで破壊されたのだ。ピリピリとしたものを感じるってのさ、こんな父ちゃん見たことねえ。よし、この俺がここまで。力が入るってばさ。死闘に次ぐ死闘を超え最後に立っていたのはナルトだった。戦いの最中、ナルトはペインを操るナガトという存在を察知し、二人は互いの思いを口にする。ナガトはナルトとは異なる平和の考えを持っていたが、ナルトの意志は彼の心を溶かし和解を果たす。この葉隠れの危機を救ったナルトは里の英雄として万人に迎え入れられた。かつて里の中で孤独に生きていた子供が誰もが認める存在になったのだ。父ちゃん、光が集まって。ここまでの奇跡回収は成功だ。一度時だまりの間へと戻ってくるといいだろう。時だまりの間に異変の兆しが見える。それってどうやら再び彼女の奇跡が現れたようだ。調べてみるってばさ。お前は危険な存在。これからはここで生活するのだ。わかるな？戦樹が迫っているぞ。こちらも七子を出せ。はっはっは、見たか、戦樹一族のやつら慌てていたぞ。戦樹のやつら他の一族と手を組んだらしいぞ。七子に対抗するためらしい。いたぞ、奴がうちは七子だ。追い詰めよう、奴を封じるのだ。やめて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 よ。誰か助けて。
だけがこんな目に遭うの。嫌い、全部嫌い。忍びもこの世界も嫌い。大嫌い。さっきのはあいつが封印された時の様子ってことか。大きすぎる力だった。故にそれを危険視した者たちに封印された。内派一族に不当に扱われ、世の忍びたち全員が敵となり、そして理不尽に封印されたともなれば、忍界を、忍びたちを深く憎む心が生まれたとしても仕方のないこと。だから今のあいつは忍界を滅ぼそうとしてんのか。彼女にとっての不幸は理解者がいなかったこと。その辛さは心中を察するにあまりある。やっぱりおかしいだろ。なんで同盟結んでる里同士で戦わなきゃいけないんだよ。メルツ様のために。何なんだよメルツ様って。七代目様も言ってたけど意味わかんねえよ。メルツ様の理想を叶えるために我らは戦わなければならない。邪魔をするな。お前の参戦は何としても止める。無駄なことを。俺を足止めしていたとしても戦争は始まる。お前の行動は無意味だ。それはどうか。各里の忍びたちが戦場に到着。戦闘開始は間もなくかと。脆い。かつてあれほど絆だつながりだとほざいていた連中がこうも簡単に崩れるとはな。ペイン様、いやペイン、あなたの望んだ力による統制がついに実現する。ただしその先導者は死んでしまったあなたではなく、この俺だがな。サラダたちうまくやってるかな。それにサスケさんも。って俺は俺でこっちに集中しねえとな。ペインとの一戦後、忍界は大きく動き始めた。暁を裏で操っていた存在、内派マダラが美獣をかけ、忍界全土に戦線を布告したのだ。同時に長らく闇に潜っていたサスケも動き始めた。この葉隠れの崩壊と一族の復興を目標に掲げてな。なんでサスケさんは兄ちゃんを倒すために行動してたんだろ。物事には決して表に出ない醜い面もある。サスケは兄イタチの麻薬の真実を知ってしまったのだ。ともかく彼はこの葉隠れを潰すため火影の命を狙い行動を開始した。そしてそこに現れたのはサスケとのつながりを決して離そうとしない
渦巻きナルトだった。潰してやるよナルト。サスケ、お前は。サスケさん、この前の時よりもさらに冷たい感じになっちまってる。敵だと信じ、ついに撃つことができた兄は、この葉隠れによって作られた巨像だと知ってしまう。イタチは最後まで弟を思い、優しき兄のままだ。そんな彼を歪んだ道に歩ませたこの葉がサスケが許せるわけがない。故にサスケは火影の命を狙った。これは忍界に対して刃を向けたと。そろそろ次の時間に移動か。ナルトとサスケの戦いは決着がつかず、両者は再び離れることになったが、ナルトはサスケを救うため、サスケはナルトを倒すため、二人の道はある意味近いものになったと言っていいだろう。確かにそう言えるけど、なんか微妙な気持ちだってばさ。そして忍界は戦いのうねりに巻き込まれていく。マダラの宣戦布告に対し、忍びたちは忍び連合軍を結成し、第四次忍界大戦の火蓋は切られた。当然ナルトも新たな仲間と共に戦場に駆け出したが、その前に現れたのは因縁の相手だった。ナルト、今の俺を放っては危険だ。早く俺を倒せ。分かってるってばよ。あらよっちゃ。俺もやる。行くぞナルト。なあ、父ちゃんにこの姿は。戦争前、彼はキュービの力をコントロールする術を手に入れた。その姿がする。確かはついにキュービの力まで使えるようになったのか。どんどん強くなっていくな、父ちゃん。そう、強くなる。しかし相手はさらに強力な忍び。相手の人って確かケインを操ってたナガトって人だよな。第4次忍界大戦は江戸転生って術で強い忍びが復活して戦争に使われたのは知ってる。でもこうして目の前で感じると気持ちが作ってるさ。ナガトは陸道仙人の力を持つ強力な忍びだが、こちらには心強い内派イタチがいる。イタチもナガトと同じ江戸転生された身だった。彼は江戸転生の縛りを自ら解き放ったのだ。この時のナルトはすでにイタチの真実を耳にした。もはや敵対心はなく、真の意味でイタチは味方となった。死んだままだったらその辺がモヤモヤしたままだったけど、この世に復活したから分かり合えたのか。江戸転生の術はムカつくけどさ、でも全部が全部悪いってわけじゃなかったのかもな。さあ次に向かおう。ナルトとナガトの激しい攻防の最中、イタチは刹那の隙を突き、ナガトの身を封印することに成功した。本当はもう戦う必要なんてなかったのにな。これも戦争のせいか。一方で各々の戦況は著しく変化していた。特に砂漠地帯で戦っている忍びたちの前にある江戸転生の忍びが現れたことにより、連合軍は劣勢に陥った。
忍びの名は内葉マダラ。戦場に駆けつけたナルトもマダラの力を前に苦戦を強いられることになる。風影ナルト、わしらで奴を止めるぞ。おう、あらよった。あよっと。奴が内葉マダラ、初代火影と共にこの葉隠れを作った伝説の神。マダラ？でも内葉マダラってもう一人いるよな。どういうことだ？これまでマダラを名乗っていたのは偽物。こちらが本物のマダラ。じゃあ偽物のマダラってのは誰なんだ？その正体こそ臨界大戦を起こした真の原因に結びついている。内葉マダラか。奴が半端ねこれでもマダラは本気を出している。ナルトは以前遊んでいる。先鋒、超大玉螺旋多連弾。マジかよ。ああ、もう二度か。マダラにとってナルトたちとの戦いは時義に等しいものだった。事実、マダラが幾分かの力を操り放たれた隕石によって忍び連合軍は壊滅的な被害を被った。じゃあ父ちゃんは？あの場にいたナルトは影分身だった。本物は別の場所にいたのだ。別の場所？ナルトは遠く離れた場所であるものと対峙していた。かつてマダラと名乗っていた人物とな。世界にはもはや希望も未来、とある英雄もいらないのだ。現実は終わり、あるのはただ無限に続くたった一つの終わりなき。ガキは英雄に憧れるもんだ。だから俺は迷わねえで突っ走れる。俺はどの先代も超える火影になる。それが俺の夢だ、バカ野郎。こっちの方が偽物のマダラだよな。本物のマダラはマダラね。偽物のマダラはなんか頭がごちゃごちゃするな。それにしても父ちゃんのこの姿ってもしかして。死闘を経てナルトは徐々にキュー、いやクラマと心を通わせておった。そしてついに和解を果たし、クラマの力を完全にコントロールすることができるようになった。なあ、このトビの目的ってのは一体何なんだ？それは彼らがキュービラ美獣を集めていた理由につながる。その目的は美獣の集合体である十尾の復活。原様、クラマ！美獣惑星螺旋手裏剣！そして十尾の力を用いて無限つくよみを成就することになる。無限つくよみ？なんだそりゃ。都合のいい夢だけを見せる世界。無限つくよみはそうした世界を作り引きずり込む。口寄せ下道マンド。全ての人間の意志は死に何もない。当然そんな世界をナルトや忍びたちが認めるわけがない。当たり前だってばさ。俺だって認めらんねえよ。おらー！原様、クラマ！てめえを倒してこの戦争を終わらせる。美獣惑星螺旋手裏剣！
絶対その面ひっぺがしてやる。確かに奴の正体は気になるってばさ。長らく続く激戦の中でカカシラの起点を経てトビの正体はいよいよ明るみになった。その正体はナルトと同じく火影になる夢を持ち、カカシと共に戦場をかけた親友内葉帯人。内葉帯人。帯人はある意味純粋だった。純粋だったがゆえに愛すべき者の死が彼を狂わせた。彼の願いは夢の世界に向けられ、それをなすためにかつての親友とも刃を交えることになったんだ。なんか父ちゃんとサスケさんとも似てるな。親友同士で戦うってのはさ。光が集まった。では時だまりの間へ戻ってくるといい。再び時だまりの間に異変の兆しだ。もう分かったってばさ。彼女の記憶が現れたな。これで3度目か。次はどんなものが見えんだ。見つけたぞ。こいつの能力を使えば任界は阿鼻教官の世界になりますな。一族に利用されし兵器内葉七氏、この時代でも存分に役に立ってもらおうか。誰？あんたたち。お前の理解者だ。任界と忍びを憎んでいるのだろう。お前を利用し封じた忍びどもを憎んでいるのだろう。俺に協力しろ。共に任界を混乱に陥れようではないか。さっきのは七氏が封印から解かれた時のやつか。その際に彼女の憎しみを利用し懐柔したのだな、彼らは。畜生。さあ続きだ。帯人の宣戦布告により開戦した第4次任界大戦は佳境に入ろうとしていた。ナルトのもとには忍び連合軍の仲間が集い、帯人のもとにはマダラが現れ、戦場は大いに乱れた。帯人とマダラ、二人の力に抗うことは困難を極め、ついに十尾が顕現。そして帯人はその力を取り込んでしまった。そんなことされたらもう手をつけられないんじゃ。いよいよ窮地に立たされたナルトだったが、そこにかの忍びが現れ、戦況は変化の兆しを見せた。その忍びの名は内葉サスケ。サスケさん。もはや無限つく読み発動まで時間の問題だ。お前たちの戦争は事実もう終わっている。終わってねえよ。まだ俺とサスケがいる。お二人ならこの十尾を取り込んだ帯人が相手でも勝てるんじゃねえの。十尾の力とはすなわち陸道仙人と同等の力。並大抵の戦力で傷つけることすら難しい。当時の任界においてそれができるとすればナルトとサスケ、この二人のみ。しかも
ライバルで友達の2人の共闘だぜ。めちゃくちゃ熱い展開だってばさ。ここに至るラットアイ10そしてオビトとマダラの攻撃によって忍び連合軍では多くの犠牲者が出た。9が君の叔父もその中の一人。ああ、もちろん知ってるってばさ。その死はあまりにも大きく、ナルトですら一度は喪失感に押しつぶされてしまった。だがその時手を差し伸べ救い出した君の母ヒナタ。次だ、行くぞ。二人の抵抗、そしてナルトの言葉はオビトの心を次第に追い詰め溶かしていった。ついにはオビトを無力化させることに成功し、忍び連合軍は歓喜に沸いた。しかし喜びは長くは続かなかった。マダラが十尾の力を吸収し第二の陸道となったからだ。陸道の力を得たマダラは圧倒的だった。忍びたちは必死に抵抗し、それこそ命を懸け死力を尽くすも、一人また一人と戦える者はいなくなっていく。戦場に絶望が漂い始める中、それでもマダラの前に並び立つ忍びがいた。その忍びとはもちろんナルトとサスケ。マダラに対抗できるのはもはやこの二人のみ。お前では俺を倒す。俺は陸道の。俺がお前を倒すんじゃねえ。俺らで倒すんだってばよ。お前をな、まだ父ちゃんの姿がまた変わってんな。コルロは何が起こったんだ。生と死の狭間、精神空間において陸道仙人と開墾し、彼の力を借り受けたのだ。サスケと共に。生と死って。よっとさっさとよ。アーサナ、車20惑星螺旋手裏剣。二人とも一度マダラにやられ瀕死に陥った。二人とも死んだの？死んではいない。その寸前だったというだけだ。さあ、この戦いから引き上げるぞ。一進一退の攻防を経て、ナルトたちはマダラを追い詰めることに成功した。だがマダラは止まらなかった。巧みに戦況を操作してついに成し遂げたのだ、無限つく読みを。そりゃめちゃくちゃやべえじゃねえか。忍界が夢の世界に誘われ、残った忍びはナルトら数名。第四次忍界大戦はマダラの勝利で終わったはずだった。はずだった。もう一度チャクラを一つにする。うわこいつ。アーサナ、車20惑星螺旋手裏剣。強大すぎる力に古に封じられた存在、ウサギの女神、鬼、さまざまな故障第7波食ってばよ。行くぜサスケ、さくらちゃん。アキ様行け、青だ。
生吉ナルト、サクラ、俺だ。彼女は大筒木かぐや。大筒木、またここでその名前が出てくるのかよ。そういや、マダラはあいつはどうなったんだ。マダラには絶という絶対の信頼を置く仲間がいる。無限月読みの計画を進める影の協力者がいます。次に移動だな。まさに新天道地の戦いだった。幾度も押し寄せる絶体絶命の危機を仲間の起点とナルトとサスケの奮闘によって脱し、かぐやは再び封じられることになった。真の黒幕を倒したってことだよな。これで戦いは終わり。いや、まだ決着はついていないものがある。長きにわたる因縁、いやつながりの答えを出さねばならない。ナルトとサスケ、二人のつながり、その行く末を。やっぱそうなるか。そうだよな。もはやここまで来て互いができることは一つ、拳を交えるのみ。何度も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 傷つけ合い、天を焦がし地をうがち、叫び否定し、そしていい加減しつこいんだよ。さっさと切られやがれ。おめえじゃ俺とのつながりは切れやしねえってばよ。つながりうるせえんだ。お前はつながりがあるからこそ苦しいんだ。つながりが強ければ強いほど俺を悩ませるんだ。ナルト、てめえとのつながりが一番めんどくせえんだよ。まだかぐやと戦って最後に父ちゃんが拳を合わせたのサスケさんだもんな。そう呼ぶしかない。サスケさんはサスケさんの中に答えがある。それを貫き通すために戦って、でも父ちゃんはサスケさんを追いかけて、サスケのために走っている道、いつしか臨界を巻き込む道に仲間を支えられ、つながりを生み守る。ナルトはその任務を懸命にかけていった。何度もなんでお前は何なんだよ。お前は一体何なんだ。友達だ。バカなお前を一人になんかしねえって言ってんだ。そろそろしまいにしようぜ、この戦いを。これまでの戦いを。時間だ。いい。二人ともボロボロだったけど、最後は一体どうなって。まさに命を懸け己の持つ力を絞り出した二人は、ついに体が限界を迎え地に並び落ちた。傷つき動かぬ体にあって互いの胸の内を明かし、それでもなお残っていたものは、それはナルトの純粋な思いだった。天地が変えろうと決して変わらぬ友への思いは
いつしか頑ななサスケの意志を溶かし、ついにサスケはナルトを認めるに言い立った。サスケさんが父ちゃんを。そうか、これで俺の知ってる二人に。これより先を語るは野暮というもの。父ナルトの功績は君の里を見れば明らか。忍びの歴史はなおもナルトと共に流れている。光だ。今までより強く光ってるってばさ。時が来たな。時だまりの前戻ってくるのだ。よくやった。時代を巡り父の軌跡を追うことでさまざまなものが見えただろう。俺前より父ちゃんのこと分かってた気になってたけど、まだまだ浅かったんだな。でもなんつうのかな、父ちゃんすげえかっこよかった。彼の生き様は忍界に大きな影響を与えた。だからこそ忍界の軌跡を元に戻す要ともなる。あれは七種の。4つ目の記憶が現れたか。だがどうやら今までのものとは異なるようだ。どういうことだってばさ。詳しくはわからない。実際に確かめてみるしかないようだな。光？ああ、今はまだ忍界は闇の中にあるが、この子には光の中を歩んでもらいたい。そんな願いを込めた名前だよ。変かな。いい名前じゃない。ねえ、光。内は光。それがあいつの本当の名前だってのか。じゃあなんであいつは七志って名乗ってんだ。親を失い幼少の頃から大人に利用され心がすさみ、そこに異なる呼び名を与えられる。名前がないという意の七志が新しい彼女の名として刷り込まれた。もはや人形のように生きてきた彼女に名前は重要ではなかったのだろう。なんだそれ。くそ、胸がモヤモヤするってばさ。彼女の生き様は日の光に当たらぬ道。そこに未来はなかった。そして今忍界も同じく光の当たらぬ道を歩もうとしている。光の当たらぬ暗く冷たい道を。そんなこと絶対にさせねえ。ああ、だからこその奇跡だ。君が集めた渦巻きナルトの奇跡が皆に光を当ててくれる。さあ、忍界を元に戻そう。ああ。渦巻きナルトの奇跡をもととし結びつきし縁たちよ、記憶の海原を走り伝え広まれ。奇跡よ、ここに復活するのだ。
まで邪魔を。ここだぞ影。蹴りをつけてやる。ここだぞとここ行くぞ。行くぞ。この戦いの敗北はお前が作ってきた忍界が破壊されることを意味する。ガキの頃からバカみたいに火影を目指していたお前が自分の手で築き上げたものを壊すことになる。それだけはさせん。お前がかつて俺を止めてくれたように俺の命がけでお前を止めてやる。しぶといやつだ。お前と違ってこちらは命を懸けてるんでな。行くぞ。焼き尽くす。手のかかるやつだ。なぜこうも邪魔をする。いまいましい。何なんだお前は。お前は一体何なんだ。お前は一体何なんだ。友達だ。何なんだ。てめえは一体何がしてんだ。なんで俺にそこまでこだわる。友達だからだ。なぜそこまでして俺に関わろうとする。友達だからだ。うっすらトンカチが逆に聞く。お前こそ一体何なんだ。まだメルツなどという雑魚に乗っ取られたままのナルトか。それとも何度も言ったはずなんだがな。俺はお前の友達だってよ。やっと戻れたってばよ。よくやったなボルト。俺は今まで何してたんだ。お前元に戻ったのか。何言ってんだ。なぜ戦わん。一体どういうことだ。なんてことだ。計画は順調だったはず。なぜ急に洗脳が解けた。七志、お前か。私は何もやってない。本当か。他の誰かに情でも移ってやめたんじゃないだろうな。そんなことない。
い。じゃあなぜだ。構わん。あれが失敗してもこの俺がいる限りゼロが有利であることは変わらん。しかしですね、ここまで事を運ぶのにどれだけ金を使ったことか。それより周囲に気を張っておけ。アジト周辺にこの葉隠れの者らしき影を複数確認。早いな。もう嗅ぎつけたか。どういうことです？奴らは愚かだがバカではない。我らの存在をつかみ居場所を探ろうとしているのだ。なんと。しかしどうやって。外に出ているゼロの情報など微々たるものを。あちらにもお前並みのやり手がいるのかもしれんな。私並みの。まさか片付先生か。とにかくアジトに近づくやつは迎撃だ。行け。はっ。全てが計算から外れてきている。なぜこんなことに。面白くなってきたな。ったく本気でやりやがって。お互い様だ。休んでいる暇はないぞ。まだ終わっちゃいない。ああ、分かってんよ。行くか。ああ。奇跡の復活はなった。臨界は元の状態に戻ったようだ。よかった。さて、これからどのように動くつもりだ？あれは内葉七氏の記憶か。まだ残っていたとは。よっ、初心者は何をすればいいか教えてくんね。何こいつ。なんだ、ただの子供か。中身が丸見えだと対処も簡単。この手の子供は適当に説明書でも読ませときゃいいわね。んだよケチ、なんで教えてくれねえんだってばさ。知ってんだろその13ページの内容もさ。なんでここまで食いついてくんのよこいつ。ナナシ、また話しかけてきた。さっきの俺の活躍見てくれたか。私と話して何が楽しいんだか。よっ、今日も来たのね。ま、少しだけ付き合ってあげるか。けどお前も楽しめることがあった方がいいだろ。なんだろう。別に求めてるもんとかそういうのはねえな。単純に仲良くなりてえだけだ。何なんだろうこの人。さっきもそんなこと言ってたけどマジだったのかよ。今までのお前なら嫌がってたじゃねえか。その通りなのに、なんで自分から協力しちゃったんだろう。あ、そういやよ、ようやく名前で呼んでくれたな。
気づかれた。だけど悪くない気分。なんかあったのか？なんなら相談に乗るぞ。俺たち友達だろ？友達？私のこと今友達って。嬉しい嬉しい。んだよ、せっかく元気づけてやろうと思ったのによ。ごめんボルト。私はやっぱり忍びが許せない。考えれば考えるほど黒い気持ちが湧き出てくる。でもボルトは助けたい。苦しい苦しい。やっぱそうだよな。あいつが悪いやつじゃねえって思ってた通りだった。苛烈な過去を生き、人として扱われなかったナナシにとって君の伸ばした手は大層嬉しかったようだな。しかし彼女は憎しみにもとらわれていた。その葛藤に悩まされてもいたようだ。ボルト、もう一度聞く。これからどう行動するつもりだ？もう一度話をしに行くよ。彼女は話を聞かないかもしれない。それでもか？それでもだ。話をしなけりゃ始まんねえよ。それにあいつは分かってくれる。だって悪いやつじゃねえんだからさ。信じているのだな。友達だからな。行ってくるがいい。おう。強い子だ。